ラフト、メインシリーズをないがしろにしながら作る息抜き動画は最高ですが。彼岸列車、まだですか？待って待って、落ち着いてって、別に作るのやめたわけじゃないし、どういう内容にするかはもうとっくの前に決まってるっていうか、作りたい動画が雪だるま方式で増えていってるだけだからまあ落ち着けよ。どの動画も作るの楽しすぎて困っちゃうぜ。あ、このゲーム BGM がほとんどないんで YouTube オーディオライブラリで見つけた音楽を適当に流しておきます。みんなの動画を作るときは YouTube オーディオライブラリを漁ってみようね。SE は効果音ラボや効果音辞典がおすすめだよ。そこはニコニコモンズをおすすめしてくださいよ。ニコニコモンズは検索があんまりね。まあ音楽専門じゃないからしょうがないんだけどさ。そんなあなたにドーバーシンドロームニコニコと提携っていうのかな。これ。そんな感じのことをしてるからドーバーシンドロームの方からコモンズ ID をコピーできるよ。ちな、ドーバーシンドロームはがっつり日本の音楽サイトだからやっぱり音楽も日本的。日常 BGM やじっとり恐怖 BGM はこっちから使うことの方が多いかな。国語教師がちなみにを略してちなーとか言わないでください。言葉の進化ってやつかよ。ガヌキ言葉的な。コウ先生の声って時々血管切れそうになるほど煽っているように聞こえる発音をしますよね。ゆかりちゃんから魅惑の疑問系ボイスを習おうかな。てかゆかりさんと実況したかったんですけど、傷ゆかしたかったんですけど。こう傷絶対流行らないし流行らせない。さて動画開始1分でゲームの説明をしますが。海版マインクラフトっぽい。チナ、アーリーアクセスです。おいおいチナって正しい日本語を使いなさいよ。国語教師として見過ごせませんよ。この動画で真っ先に使ったのは誰でしたっけ？へへへ。っていうほのぼのなやりとりをゆかりさんとやりたかった。まあまあ僕のことをゆかりちゃんだと思って。ゆかりさんはもっと可愛いもん。いやよく見てみなって僕も犬っぽくて可愛さあるでしょ。私の中でゆかりさんは猫で満場一致なので。うん、国語教師としてその猫がどう一体に書きになるけど聞かないでおこう。まあ頑張ってコウ先生のことをゆかりさんだと思ってみます。頑張れ、頑張れ。海に突き落としていいですか？やってみろよ。このイカダの上で二人きり、片方が落ちるということは非常食がなくなるということだぞ。これゲームの主人公になりきってる系実況だったの。ゆかりかっこみなせこうと二人きりなんて嬉しい限りだろう。そうだ、この人はゆかりさん、ゆかりさん、トゥフトゥフシー、ゆかっかりさん、二人きりですね。へへへ、私しかいないから服とか脱いでいいんですよ。へへ、しょうがないにゃ。やめろ、脱いだ瞬間写真撮ってツイッターで拡散希望のハッシュタグをつけて晒すぞ。ゆかりちゃんが君を避けている理由が今わかった。私避けられてたんですか？いや、僕はゆりカップルの間に入って破局に持ち込む系お兄さん。避けられて辛かったね。僕が慰めてやる。銃殺しなきゃ。冗談です。僕はゆりカップルの幸福を何よりの生きがいとするゆり男子お兄さんです。なんだゆり男子お兄さんか。それならどうしな。お兄さんのボイロベストカップルは何ですか？床巻き。銃殺しなきゃ。もういいけど、これからはやっぱり傷床だよね。ですよね。この小さなイカダの上、僕らの権力関係は定まってしまった。ゲームが始まって2分経ったので、いい加減ゲームの話をしましょう。海に落ちている。時には島にある素材を拾って様々なものが作れます。水と食料は必須だよ。今はひとまず飲み水を確保するために簡素な洗浄機を作ろうとしてる。もし作れなかったらどうなるんですか？僕が洗浄機になるか、あかりちゃんが洗浄機になるか、だね。なるほど、それはつまりどういうことですか？どっちかが海水を飲みまくって、もう一人がおしっこを飲むという形だ。変態だ。命には変えられないだろ。そんなことするぐらいなら私は死を選びます。コウ先生頑張って洗浄機を作ってください。木の槍ができました。血も水分ですよね。落ち着きたまえ、あかり副担任。この海に住むサメはアメリカンよろしく積極的に襲ってくるのだ。開発元の会社はスウェーデンにあるそうです。そんなわけで、そのうちサメがイカダを壊しに来るわけだ。撃退手段は必須である。銃とかないんですか？銃とか。あかりちゃん44オートマグピストル欲しいな。さすがに弓矢が限界でして。でも確かレシーバーとかアンテナとかは作れるんですよね。そう、進んでいけば海上で優雅な暮らしができるゲームだよ。っていうか、ここどこの海なんでしょうね。太平洋。ラフト洋とかでしょ。言葉遣いから発想まで全てが雑なんですけど、先生は本当に国語の先生なんですか？春眠暁を覚えず。その一言で国語の教師になれるんなら、人口の8割は国語の教師ですよ。少々低調を聞く。7割ぐらいになりましたね。なんとかの声。先生、先生、国語の教師のコウ先生。公式設定でことわざを織り交ぜたトークが得意って書かれているの、本当にハードルが高いと思うんだ。下手に織り交ぜるとルー大柴のことわざバージョンになっちゃいますからね。ふん、僕は公式設定にはこびないよ。ことわざを使おうとしてトークがつまらなくなるなんて、角を貯めて牛を殺すようなものだからね。早速こびていく。で、そのことわざの意味は？小さいところを直そうとして全体がダメになることだね。公式設定が小さいことだなんて、口は災いのもとですよ。しかし公式設定、公式設定と言われてもね、人と屏風はすぐには立たないんだよ。ああ言えばこう言いますね。先生は竹の筒に入れてもまっすぐにはならなさそうです。へへへっていうほがらかなやりとりをゆかりさんとしたかったな。ちょっと落ち着いて考えてみてよ、あかりちゃん。ゆかりちゃんは無職、僕は教師な上イケメンだ。しかしゆかりさんは可愛くて可愛い。よってゆかりさんイズエンジェル&マイワイフ。おかしいな、教師になると女学生とイチャイチャできるよって聞いて教師になったんだけど。動機が不純すぎませんか？日本で教師としてやっていくため、石油王の養子になって財産を全部もらう話を蹴ったのに。バカ、ウルトラバカ、人生最大のチャンスを棒に振り上がりました。サメが来た。うわ、本当にサメが襲ってきました。早く槍で追い払ってください。平常心、平常心。心派は賢いな。じゃなくてもっと焦ってください。なんでのんきにリールを巻いたんですか？急にサメが来たので。私たちの寝床兼キッチン兼お風呂場兼リビングが。修復完了。素材は無駄になっちゃったでしょ。ちなみにお風呂は存在しないよ。潮風浴びっぱなしですか？ようやく素材が集まって簡素な洗浄機を作ることができる。これでもうイネオプレイの心配はしなくていいんですね。僕の中でおしっこはスガトロという分類に入るか入らないかという論争が20年間決着をつけていないんだけど、あかりちゃんはどう思う？くだらないことを考えさせられている脳みそさん、かわいそうだなって思います。このゲームにおける水の説明をしよう。コップを作って海水を入れて洗浄機で飲める水にします。これには火が必要だから、燃料となる板が必要だよ。燃料で板が必要なのはわかるんですけど、着火はどうやってやっているんですか？真の英雄は目で燃やす。せめてメガネで燃やしてください。光を集められるんですから。あとこれが簡単な洗浄機ということは、当然ハイテクな洗浄機も作れるよ。
マイクラにおける作業台みたいなのが必要だから今は作れないけど、現状では優先度低そうですね。うん、今はそもそも水を汲むコップがないという事態によりプラスチック集めが最優先だからね。くっ、どれほど潰したと思っても這い上がってくる。先生部の飲料プレイの可能性。プレイじゃなくて文字通り死活問題だからね。洗浄機の隣で水分足らずに脂肪とかちょっぴり間の抜けた死に方は嫌ですよ先生。プラスチックフックの予備完成。優先順位違うでしょ、わざとやってるんですかこの野郎。そんなこんなでなんとかコップを作り水分に困ることはなくなった水瀬アンドキス。次は食料の安定した確保でございます。うん、一応苗がなくても食料自体は確保できるんだけどね。樽の中にたまにジャガイモとかが入っていますよね。マイクラでもそうなんだけど、ジャガイモの実を植えたらジャガイモがなるんだよね。これって現実にありえるの？教えて、栽培に詳しい人。知ってるが、お前の態度が気に入らない。知ってることに驚きなんですが、ゆかりさんと結婚した後に農業スローライフを楽しむため調べたんです。今まで言わなかったけど、あかりちゃんシンプルに気持ち悪いね。結果、生活に困らないレベルの農業となると、それほどスローなライフを楽しめないということを知り、農家の道は諦めましたが。農家のご近所さんになるといいよ。仲良くするとお菓子一箱で野菜をたっぷりもらえるよ。発想が、根性が腐っています。このようにサメを早々に撃退すると、破損程度で済んで修理に必要な素材が少なくなるよ。サメをぶっ倒すことはできないんですか？できるけど、第2第3のサメが現れる。慣れるとほとんど食料だね。乙女マチルダー、元い乙女あかりちゃんはジャガイモを生でかじりつくようなことはいたしませんのことよ。乙女というには大食いではございませんか？うん、大食いは公式設定じゃないんで。じゃあ小食。いいや、私は食べるよ。かなり食べる。どのぐらい食べる？私に焼肉をおごってくれたマキさんが食べ放題コースにしなかったことを顔面蒼白にしながら後悔するぐらい食べる。遠慮とかないんですか？その遠慮ってやつは食べられるんですか？一食抜くと死ぬタイプの人だこれ。早くジャガイモでも何でも焼いて私に貢ぐんですよ。早くしないと先生を頭から殴りしますよ。乙女あかりちゃんなど存在しなかった。その乙女ってやつは食べられるんですか？このゲームには天候要素がありまして。見たらわかりますよ、何ですかこの極悪ウェザー。天然のシャワーだな。この状態は苗に水をやらなくていいとかあるんですか？クロニャン、このゲームやり込んでるわけじゃないし、難しいことわからないにゃん。私のお腹が減っていてよかったですね。体力があったら海のモクズの仲間入りをするところでしたよ。確かに私は悪ふざけをしましたが、果たして激怒するほどの内容でしたでしょうか？いやん、服がびしょ濡れ。アカリン、ベタベタするのダメだから服を脱ぐね。あっち向いててね。っていうシチュエーションは王道だけど、アカリちゃんの今の本音は？下半身から出るもの全部海に垂れ流すしかないんやなって。壁を作りたいよね。作れるんだけどね。作業台みたいなのがないからまだ作れない。ところで、おしっこと海水ってどっちの方が洗浄しやすいのかな？先生は頭の中そればっかりですか？夜明けとともに釣り竿が完成だ。苗があるから優先順位は低かったけど。タンパク質、タンパク質。サメ、お前もタンパク質になるんだよ。フカヒレスープ、フカヒレスープ。サメは釣り竿なしで食べられに来てくれる優しい魚なのかもしれないな。明らかにこっちを食べに来てると思うんですよね。左クリックを押すだけで魚がウハウハ。もしかして漁師ってボロい仕事なのでは？全銀河系の漁師さんに謝ってください。ボトルが釣れたわ。煮ても焼いても食えないやつですね。それ文字通りの意味で使っている人初めて見たよ。ふう、このボトルにはどんな意味があるんですか？コレクションとかインテリアとかそういうものじゃないかな。このゲームではゆかりさんのインテリアとか作れないんですか？地味に怖いことを言うな。作れないよ。私は今日光浴をしながら体を乾かしているんですけど、うん、このイカダ生活における私って実質インテリアみたいなものじゃないですか？そう思うなら手伝ってくれませんか？余談ですが、このゲームはマルチに対応していますよ。インベントリーがいっぱいになってきたからチェストを作ったよ。食べ物をたくさん保存しておくためにもチェストは大切ですね。さあアイテムを突っ込もう。主に設計図。青色の紙ですね。いつ使うんですか？作業台みたいなやつを手に入れた時に使う。いやあ、フカヒレちゃん、もう少し空気を読んでくれないかな？つぶらな瞳でなんだか可愛く見えてきました。爽快戦っている僕としては欠片も可愛く見えない。確かに頻繁に来られたら落ち着いて寝ることもできませんね。そもそも僕は放流生活始まってから一度も寝ていないんだけどね。現代っ子ちゃんはベッドがないと眠れないのです。そんなわけで作っておきました。ベッドポリタンクに布をかぶせたらそれはもう枕なのです。うん、ベッドが一つだなんて下心が透けてますよ。サメが来るから交互に眠ることを想定して一つなんだけど、どういった下心が見えたのか気になりますね。そしそれは私の残りのを嗅ぐとか。やべえ、先生が海に落ちてら。そして言って、おそらくあのサメは極度の唯月。たとえ好意的な意味ではなかったとしても、先生が私を赤面させたことが許せなかったのだ。どれほど過激派でも趣味で命は狙わないでいただきたいです。切実に。サメに噛まれた直後に平然と作業に戻る先生のずぶとさよ。僕が落ちても助ける気がまるでないあかりちゃんのずぶとさよ。いやへへへ、じゃなくて助けろって。また煮ても焼いても食えないやつを釣り上げましたね。スクラップメカニックダックというらしい。なおこの動画と同時にバウンシングダックシミュレーターというゲームの実況を投稿しています。こっちと違って速度が遅めの動画だけど、そっちはちゃんと実況しているつもりだよ。とまあここまでがこのゲームの初期も初期、チュートリアルみたいな生活をしてきたわけだけど、この作業台みたいなやつ、リサーチテーブルで本格的にイカダを改造したり生活が充実してきたりするわけですね。アンカーを作れば島に上陸もできるしね。アンカーを作らなくても上陸はできますけど、その代わりイカダがどっかに行きますけど。日本語に対応しているラフトは現在 Steam にて1980円、アーリーアクセスで販売中。ちゃんとアップデしていってるみたいです。じゃあ僕はそろそろサメと決着をつけてくるから。私はお休みのお時間です。このベッドの試運転ならぬ試睡眠をします。ご視聴ありがとうございました。